はい、こんにちは、パーカッションの高見です。今回は TG テックゾーンオーディオのステラ X2 というコンデンサーマイクの紹介とサウンドチェックをしていきます。今これ聞いてもらっている音声がですね、実はステラ X2 で撮ってる音声なんですけれども、音いかがでしょうか。僕のね、普段の動画ってインカムっていうかヘッドセットのマイクで音を撮ってるんで、それよりはだいぶいい音質がお届けできてるんじゃないかなと思います。はい。でこの TG テックゾーンオーディオというメーカーご存知でしょうか。多分ね、知ってる方相当事情通というかね、音響通だと思われます。まだこれ新しいメーカーなんですね。アメリカカリフォルニア発のオーディオブランド、マイクメーカーで、世界展開してね、まだ1年にも満たないメーカーです。でホームページも見たんですけれども、まだね、このマイクの種類、販売しているマイクの種類も3種類全てコンデンサーマイクなんですけれども、まあ良質なコンデンサーマイクを、まあ、世界展開するという新進気鋭のブランドメーカーでございます。今回僕はモニターとしてこのステラ X 使わせていただくことになりまして、なんとこれ TG 様からね、ご提供いただきました。ありがとうございます。はい、ご覧の通りですね、太鼓をたくさん叩きます。動画にもしますし、配信もしますし、卓録もしますんでね、これマイクいくらあってもね、あるに越したことはないという感じなんですね。本当にありがたいです。はい。でマイクあんまり詳しくない方からしたら、何マイクって1本ありゃいいんじゃないのと思うかもしれないんですけれども、マイクによってね、微妙にこう特性っていうか音のキャラクターが違うんですね。なのでこういろいろな音がする楽器がある場合は、微妙にこう向き不向きがあったりしますと。なのでいろいろなマイクをね、こう使い分けて、その最適なマイクを選ぶっていう作業が必要になります。で何はともあれね、この音の感じっていうのを聞いていただくのが早いかなと思いますので、とにかくね、今回いろいろな太鼓パーカッションをこのマイク1本で撮りましたので、まずは聞いてみてください。どうぞ。
はい、という感じでした。すべてノンEQ調整なしで聞いていただきました。いかがでしたでしょうか。少し補足させていただきますと、このマイクの音、音声っていうのは、実はね、これ YouTube 動画にアップしている時点で結構圧縮、劣化しちゃっています。具体的に僕の環境で言うと、このマイクを今、Tascam 208i っていうオーディオインターフェースでつないで、そこからね、ATEM Mini Pro というこのカメラスイッチャーにつないで、ここで録画しています。で、このスイッチャーにつないだ時点で、音質の劣化、圧縮が結構かかりますし、YouTube にアップした時点でもう YouTube の圧縮っていうのがあるので、まあ、本来のこのマイクの音を実はね、YouTube 動画で確認するって不可能なんですね。なんで、まあ、本来の音があって、そこからこう圧縮、しているものを聞いているんだなと、思っていただければいいかなと思います。まあ、逆に言うと、そんぐらいこう劣化しても、まあ、これぐらいの音質、音声では聞けるよという感じなんですね。で、僕の感想としてはどうかというと、これ十分使えるレベル、いいレベルなんじゃないかなと思います。動画とか配信の音声であればもう十分すぎる音質クオリティなんじゃないかなと思いますけれども、いかがですかね。で、楽器の録音にももちろん使えます。特に高い音、シェイカーとかタンバリン、シンバルとかね、金物の音、結構いい感じに聞こえたんじゃないかなと思います。これ全く今味付けしてませんからね。で、味付けしないで聞いて、まあ、限りなくね、耳で聞いてる感じ、ナチュラルに近いようなキャラクターだなと思いました。太鼓系に関して言うと、まあ、アタックの感じとか低域の感じっていうのは楽器によって若干味付け必要かなと思うんですけども、まあ、味付け次第でね、どんな楽器でも、まあ、十分、使えるクオリティだなと思います。まあ、正直いいマイク使わせてもらっているなと、いったところですね。で、この TG さんまだまだ新しいメーカーですから、これからどんどん知られていく、広まっていくようになると思います。なので今のところまだね、知る人ぞ知るメーカーっていう感じなんで、ちょっとニッチだけど、クオリティが高いものが欲しいという方いると思うんで、そういう方ね、ぜひチェックしてみてください。概要欄に詳細を載せておきますので、気になる方はチェックしてみてください。で、このステラ X に関して何か知りたいこと、疑問などある場合は、まあ、僕の独断でよければですね、答えますので、コメント欄に質問書いていただければと思います。はい、というわけで今回は TG TechZone Audio のステラ X2 というマイクをチェックしました。このチャンネルでは普段はパーカッションに関する情報を毎日発信しています。毎週日曜日には YouTube ライブを使ってパーカッションのワークショップもやってますので、気になる方はチャンネル登録してぜひ参加してください。それではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。